わかる？ジジイは所詮ジジイなの。そういうの世間ではなんて言うか知ってる？老害って言うんだよ。先代社長に代わりその後を継いだ息子はそう言って俺をバカにしてきた。やっぱり新しい組織に古株は邪魔なだけだな。なんせうち業界じゃトップなんでしょ。それなのに未だに前時代のジジイたちが幅利かせてんのおかしくない？それはつまり自分たち古参社員をクビにするとそういうことでしょうか？そんな直接的な表現俺は好きじゃないな。俺一言も言ってないよね、そんなこと。ひどいな、濡れ衣だよ。俺はただ世間一般の常識を口にしただけだし。いかにもわざとらしく小首をかしげ、ダメ押しするがごとく、こう付け足した。まあ、でも、賢い人間ならわかるだろう。俺に盾つくとどうなるか。ねえ。そして話は終わったとばかりこちらに背を向けた彼に、俺はもう何も言う気にはなれなかった。この会社のことを思い、古参社員たちは還元しているというのに、彼にはそれが全く伝わらず分かろうともしない。ああ、この会社はもう終わりだな。そう悟った俺は退職届を突きつけ、自ら会社を去ることにした。老害と言われた俺の力を見せてやろうじゃないか。そう強く誓いながら。俺の名前は山尾義彦。海外のさまざまな食品を輸入販売する会社小島グループで長年働いていて、現在は営業部の部長職にある。俺は若い頃から食、とりわけ海外の食文化に興味があった。せっかくなら日本にいるだけでは味わえないその土地ならではの食に出会いたい。その考えを強く持ち続けている俺は、小島グループに就職後も積極的に現地へと足を運び、パンフレットや観光ガイドには載っていない生きた食文化を求めて積極的に行動してきたのだった。さてこの度、現社長が年齢と体調を理由に一線を退くこととなった。そして新社長には社長の息子の正幸氏が就任したのである。だがこの正幸社長、高学歴で頭はいいのであるが、それと同時にとてもワンマンであることが就任早々に発覚したのだった。山尾部長、聞きました？あの社長、また勝手に商品を仕入れて店舗にご利用ししてるみたいですよ。営業部での会議後、俺のもとに部下が寄ってきて、ひそひそと愚痴をこぼしてくる。すると、後片付けのために残っていた別の部下も、その話題に乗ってきた。聞いた聞いた。新しい商品を仕入れるのもそりゃ大事だけどさ、あの社長、自分の仕入れた商品を売りたいがために、売れ筋商品を店頭から下げろって言ってきたりするだろう。引退した先代は穏やかで部下の話をよく聞く社長だったのだが、それに比べて正幸社長は典型的な自分に自信があるタイプなのである。まあ、社長として会社を引っ張っていく立場なのだから、自信がある分には問題ない。むしろいいことではあるのだろう。けれど彼のそれは明らかに人の話を聞かない方向に作用していた。例えば、正幸社長は自分の気に入ったものしか認めようとしない。新規開拓をするのはいいが、市場の動向や商品自体の価格などを一切考えず、自分のやりたいように自分の意見のみを是として相手に押し付けてくるのである。そしてまた、根っからお坊ちゃん体質というのか、彼が仕入れてくる商品は
質こそいいのだが、何しろ高価格帯のものばかりなのだ。小島グループは全国に展開しており、都会でこそ高価格帯商品も受け入れられているものの、それが決して全国基準ではないことなどは、ちょっと調べればすぐにわかること。それなのに、自分の目利きに間違いなしとでも言うように、店舗すべてをそのように変えていこうとするものだから、現場の人間にとってはたまったものではない。実際、店舗の総売上も右肩下がりに落ちてきている。今日の会議も消費者離れに対するテこ入れが主題であったのだ。なんとかなりませんかと頭を抱える部下たちを見かねて、俺は口を開く。そうだな。一つ二つ考えている案はある。今日出してくれた君たちの案も取り入れて上に掛け合ってみるよ。俺の返答に部下たちがほっと息をついた。そして俺は店舗に消費者を呼び戻すべくキャンペーン等を企画し、店舗スタッフとも協力して実行に移した。幸いその企画は当たったようで、一時的にでも顧客の足を自店舗へ引き戻すことができたのだった。しかし、それはあくまで応急処置。業績悪化が食い止められている間に根本的な立て直しが必要なのだ。すると、この事態を重く見た一部の役員たちが、引退した先代に助言を仰ぐべきだと言い出した。確かに先代は周囲の話をよく聞き、そして適切な対処が取れる社長であった。何も知らされていない正幸社長には悪いが、今はそんなことを言っている場合でもない。そして正幸社長抜きでその提案はまとまり、俺も営業部の部長としてその場に同席することとなった。しかしである。先代との会合が1週間後に迫ったとある日、その知らせは唐突にもたらされたのだった。自宅で静養中であった先代が、なんと流行り病にかかり入院。それも治療の甲斐なく、誰とも面会できないまま急逝してしまったのである。先代の訃報は社内に大きな動揺を与えた。先代は社員たちと距離が近く、俺も若手の頃から何くれとなく声をかけてもらっていた。もちろん俺ばかりじゃない。この会社にいる古参社員は全員と言っていいほど先代を慕い、恩を感じている人間ばかりである。特に先代との会合を目前に控えていた俺や一部の役員たちは、電話でも元気だと聞いていただけにショックは大きく、また予定されていた会合も泡となって消え、たちまち八方塞がりとなってしまった。しかし社内全体が悲しみと不安に沈む中、正幸社長はその隙をつくようにして本格的に社内での自身の地位を確立しようと動き出したのである。親子とはいえ、考え方も社長としてのあり方も何もかもが違う父は、正幸社長にとってはまさしく目の上の単行部だったのだろう。その邪魔な存在がいなくなったとばかり、正幸社長は前にも増してワンマンぶりを振りかざすようになった。また、彼と古参役員たちとの不和につけ入るようにして、新社長にへつらっておこぼれにありつこうとする社員も現れ始め、社内は亡き先代派と正幸社長派に二分されていったのである。それにより、社内の空気も一足飛びに悪くなっていった。さらには、正幸社長のワンマン経営により、再び店舗の売り上げも下がり始める始末。輸入食品チェーンではトップを走っていた小島グループも、いよいよ社用かと巷ではもっぱらの噂だった。このままではいけない。ため息をこらえながら、
俺は強くそう思った。頼りだった先代はもういない。一部の古参役員たちもクビにこそされていないが、皆会社の方針を決める経営会議などからはさりげなく外されてしまっているらしい。誰かが何とかしなければ、この会社は本当に終わってしまう。それならばいっそ自分がと、俺はとうとう覚悟を決めたのだった。だが、遺産で面会を取り付けた俺の顔を見て、正幸社長は小馬鹿にしたようにして肩をすくめる。なんだその顔、まるで昔の武士みたいじゃないか。言葉は冗談を気取っていたが、据えられる視線には明らかに苛立ちと蔑みの色が含まれていて、俺が何をしに来たのか、正幸社長もうすうす察しているようであった。自分は一介のサラリーマンではあるが、今なら傍若無人な殿様に還元する彼らの気持ちもわかると俺は思った。そして俺はまっすぐに彼を見据え、静かな口調で語りかける。社長だって分かっていらっしゃると思います。このままでは我が社は近い将来最悪の事態となってしまいます。けれど今ならまだ間に合います。どうか現場の声をよく聞いて。だがその瞬間、正幸社長の盛大なため息が俺の言葉を遮った。彼は肺から空気を吐き切るようにしてうなだれると、勉強に飽きた子供のごとく社長室の椅子にだらんと獅子を投げ出す。ああ、つまらん。ほんとつまらないんだよな。現場の声を聞け、ワンマンに振る舞うだけが社長じゃないって、お前ら子さんは口を開けばそればっか。悪いけど、こっちは耳たこなんだわ、とうすら笑いを浮かべて、正幸社長は俺を見合ってきた。まあ、じじいは同じ話を何回でも繰り返すからな。はっ、俺の親父もそうだったよ。人の顔見りゃ、謙虚に振る舞えだの、社員あっての社長だの。お前はぶっ壊れたレコードかっての。あははと場違いに陽気な笑い声を響かせて、彼はひとしきり肩を震わせる。そして直後、笑うことをやめた正幸社長は、不意にこちらを睨んできた。マジでさ、お前らいい加減にしろよ。光の差さないその目はよどんでいて、自身の父親や古参社員に抱く彼の暗い感情が如実に表されているようであった。そして正幸社長は椅子にもたれていた体を起こすと、口の端をニヤとつり上げる。あのね、おじいちゃん、時代は常に変化しているのですよ。わかる？じじいは所詮じじいなの。凝り固まった考え方に固執して新しい意見を取り入れないのはそっちの方だろうが。彼の言葉に合わせてギーッと椅子がきしんだ。落ち着きなく体をゆすりながら正幸社長は一気にまくし立てる。そういうの世間じゃなんて言うか知ってる？老害って言うんだよ。そうそう、お前たち古参社員はこの会社にとって老害なの。新しい経営理念が理解できない老害の集まり。そして今度はたっぷりと嫌味を含んだ笑い声を立てた。さらに彼はふっと俺を一別すると軽く首をかしげてくる。てかさ、お前らが老害の寄り合いを開く予定だったこと、こっちはとっくに把握済みなんだわ。やっぱりじじいはじじいに寄ってくんだね。何？俺抜きで親父に告げ口してやろうって？その言葉に俺は思わず目を見張る。なぜそれを？先代との会合はもちろん正幸社長には告げていない。ことが終わるまでは会合参加者以外
誰にも知らせないでおこうという取り決めをしていたのだが、こちらの反応に正幸社長はクスクスと肩を揺らし、そのうち耐えきれなくなったかのように大声を上げて笑い出す。まったく、さすがじじいだね。おたくら爪が甘いのよ。自分たちだけの秘密のつもりだったのか。けど、残念。こっちにだって、そうに働いてくれる社員はついてるんだよね。どうやら、この口ぶりからして、向こうに情報は筒抜けだったらしい。参加者の一部が裏切ったか、それとも俺たちの動きを監視している誰かがいたのか。とにかく今はそのことを議論している時じゃないと、俺は気持ちを切り替える。現社長のあなたに黙って先代と連絡を取ったことは謝ります。ただ、それくらい現場は切羽詰まっていて。はいはい、ストップストップ。だが、正幸社長は俺の言い分を止めるようにして目の前でおざなりに手を振った。そして聞き分けの悪い子供に言い聞かせるような口調で続ける。おじいちゃん、その話はさっきも聞きましたよ。さ、俺もこう見えて忙しいわけ。なんせ社長だからね。じじいの栗ごとに最後まで付き合ってやる暇なんて、これっぽっちも持ち合わせてないんだわ。ニヤニヤと頬を歪めながら正幸社長は言い募った。やっぱり新しい組織に振る株は邪魔なだけだな。なあ、お前だってそう思わない？なんせうち業界じゃトップなんでしょ？それなのにいまだに前時代のじじいたちが幅利かせてんのおかしくない？それはつまり自分たち古参社員をクビにすると、そういうことでしょうか。震える声でそう聞き返した俺に、彼はバカにしたような笑いを浴びせてくる。そんな直接的な表現、俺は好きじゃないな。俺一言も言ってないよね、そんなこと。ひどいな、濡れ衣だよ。俺はただ世間一般の常識を口にしただけだし。いかにもわざとらしく小首をかしげてそんなことを言ってくる正幸社長。そして彼はダメ押しするがごとくこう付け足した。まあでも賢い人間ならわかるだろう。俺に盾つくとどうなるか。おたくらもさ、その年で職を失いたくはないだろうし。だからここはウィンウィンで行きましょうって言ってるんだよ。ね？そう言って話は終わったとばかり、こちらに背を向けた正幸社長にめげずに言い返す気力はもう俺には残っていなかった。それ以降、俺は何をするにもあまり身が入らなくなってしまった。部下と飲みに行っても出てくる話題といえば正幸社長の愚痴ばかり。この年でも食べることに関しては衰えを感じたことなどなかった俺だが、目の前で美味しそうな湯気を立てる料理に対し、あまり箸が進まない事態となっている。こうして愚痴を言い合っていたところで、事態は好転しないことなど百も承知だ。けれど、こうして誰かに吐き出さなくては、もうあの会社で働くことすら難しくなっている。この頃は転職サイトばっか見ちゃうんですよね、と遠い目をする部下の横顔をぼんやりと見つめながら、俺も今後の身の振り方に頭を悩ます日々が流れていった。そんなある日、寝耳に水のニュースが飛び込んできた。先代との会合を率先して仕切っていた役員が突然解雇されたというのだ。あの会合の存在を知らない社員たちは、良識派で仕事もできる役員の不可解な解雇に一様に首をひねっている。
時期も中途半端だし、というか、なんでこんな突然？なあ、もしかして正幸社長の指示だったりして。部下たちがああだこうだと言い合っているのを尻目に、俺は無意識に自身の拳を握りしめていた。きっと辞めさせられた役員は見せしめに使われたんだろう。俺に逆らうとこうなるぞという正幸社長の高笑いが聞こえてくるようだった。それに何もできなかった自分自身にも俺は腹が立っていた。意見しに行くのも中途半端。それも結局こうしておめおめと何も変えられないまま同じ場所で働いている。俺はこれからどうしたいんだ、どうすればいいんだと自問自答の声が胸の内をぐるぐると渦巻いた。部長、大丈夫ですか？顔色悪いですよ。その時、近くにいた部下が心配そうな顔でそう声をかけてきた。俺はハッとして無理やり笑顔を作る。すまん。朝から風邪っぽくてな。ちょっと外の空気吸ってくる。無理しないでくださいね。という優しい一言にうなずいて、俺は廊下へと出る。目的は特になかったが、部下に心配されない程度には気持ちを落ち着かせなくてはと、ひとまず手洗いへと向かった。だが、悪いこととは重なるもので、その時、廊下の曲がり角でばったり、取り巻きに囲まれた正幸社長と出くわしてしまう。そして目が合った瞬間、正幸社長はにやりと意味ありげに口の端をつり上げたのだった。あからさまな挑発だ。飛び出そうな罵倒をぐっとこらえ、廊下の端により頭を下げた俺に、正幸社長は鼻白んだ様子を見せる。だがすれ違いざま、彼は俺だけに聞こえるような声で、こう囁いたのだった。次は誰かな？その一言に、俺の体は固まってしまった。微動だにしない俺の前を、正幸社長は悠々と通り過ぎていく。そして、完全にその姿が見えなくなってから、俺はようやく頭を上げた。情けなかった。あんな脅し程度に恐怖を感じてしまう自分が。辺りを見渡せば、正幸社長が通り過ぎた後はみんな顔色悪く体を縮こまらせている。先代派の筆頭だった役員の解雇が予想以上に響いているのだろう。先代がいた頃はあれだけのびのびとしていた社員たちが、今や何をするにも正幸社長の顔色を伺ってばかりいる。そんな光景を見て俺は思った。ああ、この会社はもう俺が好きだったものとは違うものになってしまったんだな。ここで俺ができることはもうない。ようやくそう悟った俺は数日後、退職届を提出し、会社を去ったのだった。そしてその1週間後、俺は小島グループのライバル会社安井に転職していた。実は以前よりここの社長には声をかけられていたのである。小島グループが正幸社長の代になった途端、業績を落とし始めたことで、ここが勝負時とばかり、安井の社長は一気に攻勢へと出たようだ。実際、この会社には小島グループから引き抜かれたと思われる社員たちが数人すでに働いていた。はじめは罪悪感のようなものを感じていた俺であったが、水を得た魚のように働く彼らの姿を目の当たりにし、認識を改める。そうだ、俺の居場所は今ここなのだ。この会社で俺がやれることはたくさんあるじゃないか。それから俺はがむしゃらに働き始めた。
環境が変わったことで食への興味も復活し、俺はまた積極的に海外へと渡って、これぞと思ったものを会社へと還元していく。そして半年後、業界首位の座は小島グループから安井へと移ったのだった。また、俺は会社への貢献が認められ、社長賞を受賞することとなったのである。そんな中、久しぶりのゆっくりした休みの日に、私用のスマートフォンが着信を告げた。見知らぬ番号だったので、最初は無視をしていたが、以降もずっとかかってくるので、配送の荷物でも頼んでいたかと思い直し電話に出る。するとその瞬間、電話口からは盛大な罵声が飛んできたのだった。この恩知らずが！電話の相手は正幸社長だった。どうやら自身の使用スマートフォンからかけてきているらしい。それにしても、開口一番で人を罵ってくるとは、彼も相変わらずな様子だ。きっと小島グループが業界首位から転落したことに腹を立て、また俺がライバル会社に移ったことをどこかで聞きつけて、こうして電話をしてきたのだろう。そう冷静に分析し、俺は静かに言い返した。待ってください。そもそも老害だの邪魔者だのと罵ってきたのはあなたですよ。あなたの望み通り自分は会社を辞めただけです。それと間違えないでくださいね。自分が恩を感じているのは先代だけ。あなたではない。言い切った俺に電話の向こうの彼がぐっと言葉に詰まった気配がした。だがそれもつかの間、正幸社長は再びわめき出す。そんなこと言って、俺はごまかされないぞ。お前が何かしたんだろう。安い程度では業界首位になんてなれるわけがないんだ。さてはお前、こっちの情報を流したな。ついには根拠も何もないデタラメを言い出した彼に、俺は思わず笑ってしまった。唐突に笑い出した俺にしばしあっけに取られていた様子の正幸社長だが、やがて気味悪そうな小姉で怒鳴ってくる。笑うのは気持ち悪い。気でも狂ったのか。その言葉に俺はふっと口を閉じた。そして淡々と種明かしをする。情報なんか渡してませんよ。あなたはご存じなかったようなのでお教えしますね。実は現在の小島グループが持つ海外とのつてを開拓したのはこの私なのですよ。は？そう。俺が小島グループに入社した時はまだ輸入食品市場はそこまで世間に認知されていなかった。また小島グループも生活雑貨の片隅で輸入食品を扱っているようなその地域の中規模企業という立場に収まっていたのである。一方、俺は大学時代からたびたび海外へ貧乏旅行に出かけ、土地土地の食文化に触れ、その豊かさや奥深さに感動を覚えていた。そして俺は当時、代替わりしたばかりだった先代社長に直談判したのだ。世界にはまだまだあんなに豊かな食文化があるのに、それを日本に伝えられないだなんてもったいないと。今思えば若さゆえの蛮勇ではあったが、それでも先代はまだ青2歳だった俺の情熱を面白がってくれ、そうして俺に言ってくれたのだ。じゃあ君が最初の一歩を踏み出してくれと。そうして俺は世界各地を行脚し、輸入食品の新規市場を開拓していったのである。また、俺のつないだつてにより、小島グループは飛躍的にその規模を大きくし、気づけば業界トップとなっていった。そんな、お前が？
愕然とした様子の正幸社長に俺は答える。もしかしたら、あなたには年功序列で部長になっただけの年寄りだと思われていたのかもしれませんが、まあ、もう終わったことですね。自分はそちらの会社を辞めた人間なので。俺が持っているつての中には、会社ではなく、俺個人を信用して取引に応じてくれた相手先もある。だから、俺が会社を移ったと伝えれば、自動的に相手先との取引権も小島グループから安井へと移動するのだ。また、その中にはいわゆる売れ筋商品を多く抱える相手先もあったため、それらの商品を扱えなくなった小島グループが業界首位から転落するのもまた必然であった。まあ、あの様子であれば、俺のことがなくても、そのうち同じような展開にはなっていたと思うが。ちなみに、先代にはいつか役員になってくれとも言われていたのだが、それを俺は断っていた。なぜなら、自分で動ける間は、できる限り現場に近い場所にいたいからである。自身のこの足で、この目と耳で感じて触れ合うことが、様々な食文化に対する俺の敬意であった。するとその時、あれだけ怒鳴り散らしていた正幸社長が突然、猫なで声でこう言ってきたのだ。なあ、これもいい機会だ。うちに戻ってこないか？給料は今の 1.5 倍は出そう。それに役員の席も用意する。なあ、そっちの会社ではこんな好待遇なんてないだろう？俺はもはや呆れて声も出なかった。厚顔無知とはこのことだろう。まるで相手を人間として見てなどいないかのようなその言い草に心底愛想が尽きる。ご心配なく、こちらではそれなりの待遇を受けております。今さらそちらに戻りたいなどと思ったことはありません。それでは自分の分まで先代には謝っておいてください。そう言って俺はさっさと電話を切り、彼の番号も着信拒否に設定したのだった。さて、それからまた半年が経った。業績が悪化の一途をたどっていた小島グループは、最終的に業界3位だった同業他社に吸収合併される形となり、小島グループの名はとうとう消滅してしまった。また、正幸社長は会社のトップとして真っ当な対処もできなかったようで、ついに社員たちにも見限られ、社長の椅子を引きずり下ろされることとなる。その後はひっそりと地方へ引っ越したとか、海外へ逃げたとか聞いたが、真相は定かではない。一方、安井は会社として成長を続け、今や業界の優としての地位を確立している。社内の風通しもよく、貢献した者には相応の報酬や肩書きが用意されるので、社員たちもますます仕事に精を出すという好循環ができていた。そして俺はこの度専務の役職を打診され、それを受けることにしたのだった。生き生きと働く若手を見ているうちに、そろそろ自分も後進に道を譲り、その育成に力を入れてもいい時期ではないかという心境の変化が生じたこともある。だが、まだまだ世界の食文化への興味は尽きることがない。この体の動く限り、また情熱が続く限り、俺は世界の豊かさを日本へと伝え続けようと、改めて心に誓ったのだった。